やあ、偉人研究家の山田博士です。今日は世界の巨匠、黒澤明監督のヤバすぎる裏話を教えちゃいます。あの名優三船敏夫との最強コンビ、実は舞台裏では修羅場だったんです。黒澤監督は、リアルこそ命。と叫んで、なんと撮影中に、本物の矢を三船めがけてバンバン打ち込んだとか。さすがの三船も耐えかねて、夜中に黒澤監督の家の前で、死んじまえ、黒澤。と絶叫。近所は大騒ぎだったけど、黒澤監督はケラケラ笑ってたらしいよ。まさに狂気。でも、この狂気が世界を変えたんです。名作、用心棒は、海外で、荒野の用心棒として勝手にリメイクされちゃった。黒澤監督、それを見て、これ、俺の映画じゃんって、むしろ嬉しそうだったんだって。映画は国境を越えるって証明した黒澤明、やっぱスケールが違うよね。面白いと思ったらチャンネル登録もよろしくね。